こんにちは。アースプレイスカウンセリング代表、永良康介です。いつも動画をご視聴くださりありがとうございます。僕はここに強迫障害に悩んでいたところから、最終的に医者薬に頼らずに独学的見えた方法論を実践することによって、自力でその強迫障害を克服することに成功しました。そして現在はその経験を生かして同じように強迫障害に悩んでいらっしゃる方々に向けた YouTube の動画投稿やカウンセリングを通して、その強迫障害のお悩みを克服していくための伝えをさせていただいています。嫌な考えや不安な思いが一日何度も何度も浮かんできて、繰り返す確認行為がどうしてもやめられない。そういったあなたが抱える強迫障害のお悩みを確実に克服していただくために、今回は強迫障害の改善に成功する人が絶対にやらないたった一つの行動について知っていただきたい。実はこのたった一つの行動があなたの強迫障害を悪化させて治療を妨げている原因となっている可能性が非常に高いんですね。ですので手遅れになってしまう前に、その間違った治療法を避けて強迫障害のお悩みを確実に克服していただきたいと思います。強迫障害の改善に成功する人が絶対にやらないたった一つの行動、それは何かと言いますと、薬を飲むという行為なんですね。強迫性障害の改善に成功している方というのは、僕が見てきた中ではほぼ全員が薬では治らないということに気づいて、そこから薬は一切飲まずにカウンセリングなどの診療法で結果を出しているんですね。強迫性障害を治すのは医者や薬ではなく自分自身だということをしっかりと理解しているんですね。自分の心は自分で整えていくしかない、その真実に気づいた方だけが強迫性障害を自分自身の力で乗り越えていっています。精神科や心療内科で処方される抗精神薬では強迫性障害を治すことはできません。逆にですね、その精神薬の副作用の影響で強迫性障害の症状を悪化させたり、今まで感じていなかったような精神的な症状が現れたり、あるいは身体的な不調が現れたりと、非常にありとあらゆる副作用が報告されています。その精神薬の影響で幻覚や幻聴、それからうつ状態や起死燃料が発生して自殺をしてしまう人も多いんですね。僕自身も精神薬を数週間服用した影響で、それらの副作用が現れて自殺未遂を繰り返すところまで行っています。それから殺人事件を犯した犯人が実はその精神薬を服用したことによる影響で精神に異常をきたしてそれに問題行動を起こしてしまったという事例が世界中で報告されています。このようにして精神薬は脳の働きを麻痺させてありとあらゆる副作用を発生させたり、異常行動を起こして自殺あるいは殺人まで犯してしまうというような非常に危険なものなんですね。もし仮に長期的に服薬なさった場合は、仮に大学に成功したとしても脳に後遺症が残ってしまう可能性があります。ですので精神科や心療内科に通って精神薬を服用するのは絶対に避けてください。僕のカウンセリングを受けられて実際に治療的結果をさせれた方っていうのは皆さん本当に勉強熱心なんですよね。精神科や心療内科に通って処方された薬を飲んでも状態が改善されるどころかかえって悪化してしまった。そこで初めて精神療の嘘に気づいて苦しんでいろいろとお調べになって僕の YouTube チャンネルにたどり着いて相談に来てくださる。これからも僕がお伝えさせていただいた方法を引き続き実践していただいて、焦らずじっくりご自身の心に向き合い、その心を薬でごまかすことなくあなた自身の力で成長させて、その強迫障害のお悩みを克服して穏やかな人生を掴んでいっていただきたいと思います。このチャンネルでは皆様が抱えていらっしゃる様々な強迫障害のお悩みを解消していただくための動画を多数ご用意させていただいております。チャンネル登録をしていただけますと YouTube を開くためにあなたにぴったりの動画が届きます。それらの動画をご覧いただくことによってあなたの強迫障害のお悩みを解消していただくためのたくさんのヒントを掴んでいただくことができます。アースプレイスカウンセリング代表中原康介です。今回も最後まで動画をご視聴くださりありがとうございました。これからも応援しています。